これダニーじゃないな。ダニーじゃないな。よかった。後ろ姿がダニーじゃない。いいえ、別に。じゃあ最近は夜よく眠れている？はい。そう。では、今日はここまでにしましょうか。ごめんなさいね。カウンセリングが長引いた子がいて、遅くなってしまったわね。いいえ。部屋まで一緒に行きましょう。部屋には一人で戻れます。そういうわけにはいかないのよ。ごめんなさいね。くそー。はい。溝落ちにバンってやって助けに行こう。なんやかんやで。助けに行こう、今から。ザックーって。助けに来たよーって。わー。腹パンでさ、腹パンでどうにか。まだ死刑執行されてないよね。判決だけで。あら、今日はとても月が綺麗なこと。ねえ、レイチェル、素敵な夜よ。素敵な夜。ええ、こんな日はおとなしくベッドに入るといいわ。いい夢が見られるわよ。さあ、行きましょう。ザックー。ザック、ほら、今後ろ向いてるぞ。今のうち、先生の歩き方なんか可愛いですね。なんか、先生の足の動き方可愛いですね。レイチェル、どうしたの？パカパカなってた。いえ、何も。そうならいいの。ええ。レイチェル、もしかして怖いのかしら？ん？え？何？あなたはここに来てから随分と良くなったわ。あなたと共にいた人。あの殺人鬼のことばかり気にしていた頃とは違う。あっ！だから、そんなあなたを安心させるために教えてあげる。ああ！教えたらどうなるの？本当はいけないのだけれど。あの殺人鬼は、死刑が決まったのよ。わあ！わあ、行っちゃった。これはどうする、レイチェル。そう。そうですか。目が死んでる。レイチェルの目が死んでる。ダニーの好きな目になってるよ。ダニーが生き返りそう。レイチェル、やっと戻ってくれたんだね。驚いたでしょうけど、これで今夜も安心して眠れると思うの。ダニー蘇っちゃうよ、あんなの見せたら。はい。じゃあ行きましょうね。目の光が。ダニー大喜びだよ、こんなの。これ、どうする？脱出するのか？おとなしくお休み。いいわね。逃げよう。脱出しよう。はっ。でもここで終わりじゃないよね、絶対。どんな終わりになるんですか？この殺戮の天使は。ほら、本当はずっと。夜は眠れなかった。ザックナイフ、これで勝てる。これでこんな施設脱出できるね。心も落ち着かなくて、今夜も寝られないはずだった。よく取り上げられなかったよね、このナイフね。あの病院に連れて行かれた時によくこの血だらけのナイフを返してくれたな。逃げるのかい？パチリ。死ぬとかじゃないよね。くまったろ、いらっしゃい。脱出して助けに行くんだよね。今行くぞーっつって。今行くぞーっつって。違うの？ベッドの下に、あの、穴掘ってあって。でももう目を閉じるしかなくなったんだね。脱出用の穴があるんだよね。違うの？だって、ザックが殺すまで死ねないんだよ。ザックか！脱出してきた？ザック！この音、窓から！ザック！何の音なの、レイチェル！施設の人じゃない。
だったら何？ナイフ隠した？どうしたどうした？ああレイチェル開けなさい。いいぞいいぞレイチェル。ファッ、おぶち壊せ。レイチェル何が起きてるの？大変、警察を呼ばないと。ザックだよね。ここでダニーとか出てきたら俺泣いちゃうんだけど。違うよね。レイチェルって戻ってきたよ。ザックであれ、ザックで頼む。お、避けろ。頼む、ザックで会ってください。うわあ、ザックなの？すげえ新しい武器持ってきてる。よー、かっけー、たなびいてるよ。あ、ザックナイフが落ちた。ザック、どうやって出てきたんだ。ザックすごいな。ほっほっ、ザックあの時のままじゃないか、姿が。うわ、血出てるよザックああお前またつまんねえ顔してやがんな。え、ザックどうして？あ、何がだよ。だって刑務所にいるんじゃ。なもん、出てきてやったに決まってんだろマジか、マジでか。ザックパナイな、お前。ザックパナイっすよ。マジっすか、マジっすか。でも私あの時誓いを背負って持っていくって。それがどうしたんだよ。つうか勝手に持っていこうとしてんじゃねえよザック。じゃあまだ私のこと殺したいって思ってくれてる？俺だぞかっけえ、俺だぞ。俺が俺の欲しいもん逃がすわけねえだろザック早くしろよ。もう、あまり時間はねえんだからな。え、ザック、大丈夫だよね？この後死んだりしないよね？血出てんだけど、すごい。それとも、お前はまた忘れちまったのか？ザック。忘れてない。忘れてなんていない。だって、誓ったもの。ザックと私、二人で誓ったもの。おう、早くしないと。早くこっちよ。ザックナイフ持っていこう。ザックナイフ来い。レイ、うん、ザックナイフは置いていく。いい、みんなで押すのよ。せーの。ねえザック、この表情すごい綺麗だね。泣き顔だけど。お、あ、なんて言ったの、なんて言おうとしたの。あ、私を殺して。だったら泣いてねえで笑えよ。うわー、うわー、ザック出てくるとはザックまさか出てくるとは。パナイっすよ。ほら、もぬけの殻ですよ。ここ何階なんだろうね。プリズンブレイクしてきたね、ザック。あ、終わったのかい？はい、殺戮の天使、第4話、無事クリアです。ありがとうございます。うわー、面白かった。これはもう最終話ってことでいいんですよね。エピソード5とか、あれかな。あのプリズンブレイクっていうね、あのドラマはね、プリズンをブレイクした後もね続いたんで、もしかしたらこの子の話とかないのかな。わー、気になるな。この後2人で逃げ続けるんです。鳥肌だね。うわー、さすがザックだな。俺だぞっつって脱出してきましたね。面白いわこれは。あ、笑ってる。
笑ってるよ。ザックナイフボロボロだな。ザックナイフ思ったよりボロボロだったな、すごい。思ったよりもすげえボロボロだった。あれ使い物になんないでしょう。星屑キランキランさん、サラダマコトさんの殺戮の天使。第1話、第2話、第3話と続いて第4話。無事クリアしたんだぜ。面白かったんだぜ。あ、窓が。このグラフィック綺麗だよね。たなびいた風が。たなびいたカーテンが。いて。わー。うわー。終わっちゃった。終わっちゃったよ。終わりたくなかったよ。最終回見たかったけど見たくなかったよ。もっと続いてほしかったが。うわー。どうでしたかみんな。面白かったですね。これは待った回あったな。これは第1話から追いかけてきた回があったな。ねえ、やっぱあれだね。ハッピーエンドっていいな。ねえ、ハッピーエンドっていいな。やっぱ俺ハッピーエンドが好きだわ。最後だってね、幸せになってほしいもんね。うわあ、ダニー。最後ダニーじゃなくてよかったね。最後ダニーがね、いい目になったねっつって、這いずって出てきたら俺はもうすごい泣いたと思います、多分。失禁したと思います。あの窓からね、うわーって、登ってきたら、ああ、怖かった、よかった、よかった。よかったです。面白かったです。殺戮の天使。おそらく、もう次はないと思います。これはね、殺戮の天使って漫画版出てるんだっけ？うわ、漫画欲しくなってきたなー。あるんだよね、確か漫画ね。聞くところによると、出てるよね。うわー、だからさ、多分漫画とかだったらね、補足されるんですよ、いろいろね。なかったエピソードとか。これは買うしかないですね、漫画を。ねえ。で、漫画版だったらさ、この後のお話とかも、ね、ちょろっと出たりするかもしれませんよ。今、漫画ってどこまで進んでるんでしょうか？殺戮の天使の。まだ第一巻なのか？ねえ、漫画だったら、その後のお話とかも、保管されたりするんじゃないかな、今後。これは漫画買うしかないですね。続きは漫画で、ですよ。ね、こんなゲームがね、タダでできる、いい時代ですね。すげえよ、日本。はい、続きは漫画っすね。やっぱ気になるんで、この後どうなるのか。やっぱやってほしいな。でも続いてほしいもん、このまま。どんどん。二人の愛の逃避後編みたいな。ね、アナザーエピソードみたいな。ないのかな。はい、名残惜しいですが、じゃあ終わっていこうと思います。殺戮の天使、孫うことなき神ゲーでしたね。このゲームを何で表せばいいと言われたら、神ゲーとしかなかったですね。形容する言葉がないほどの洗練されたゲームでした。いやね、これからもね、多分殺戮の天使はこれで終わりだろうけど、また別のね、作品とかも生み出してくれるんでしょう。星屑キランキラン、真田誠さんね、次にも期待したいですね。これからも要注目ですね。これからどうなっていくのか。いや、でも続き欲しいな。ダメ、終われない。終わります。ごめんなさい、長々と。最後まで見てくれてありがとうございました。また次のね、動画でお会いしましょう。じゃあの。